皆さんこんにちは、はーちゃんです。今回はもうずっと楽しみにしていたこちらのエマーブルのカラコンを紹介していきたいと思います。こちらは橋本環奈ちゃんの瞳を再現するべく研究して作られたカラコンなんですが、2月ぐらいからこれをツイッターで知ってずっと楽しみに待っていたんですが、ついにドアリが発売されたということで購入しました。ドナセの方はちょっと前にね販売されてたんですけど、私はちょっと目が悪いのでドアリじゃなきゃなと思っていたんですが、なんとついにドアリが販売されたということで注文しました。もう売り切れのサイトとかもあって、もう危ない危ないと思って買ったんですけど、今回はそちらのカラコンを実際につけて紹介してみたいと思います。誰もが憧れる橋本環奈ちゃんの瞳、果たしてそれをつければ目だけでも環奈ちゃんになれるのでしょうか。では早速紹介していきたいと思います。はい、今ちょっとねカラコンは入れちゃってるんですけど、早速こちらのカラコンを入れてみたいと思います。紹介する前に、今回こちら購入したの2種類なので2種類紹介していくんですが、こちらはワンデーで大きさが 14.2 ミリのカラコンになります。今回は橋本環奈ちゃんの瞳の魅力要素を再現、瞳の色からツーントーンアップされたトゥルーヘーゼルマーブルと、瞳の色からワントーンアップされたナチュラルなピュアアンバーマーブルという2種類が販売されています。どちらかというとこのツートーンアップのトゥールヘーゼルマーブルの方がカンナちゃん寄りなのかなと思うんですけど、両方ともカンナちゃんの瞳の魅力要素を詰め込んだカラコンで、両方とも一応カンナ愛になれるカラコンみたいなので2種類今回は購入したんですけど、どちらが好みか、まあそれぞれかなと思うんですけど、紹介していきたいと思います。この公式ですからね、橋本環奈×エマーブル、カラコン共同開発って書かれているものになります。皆さんこれを買って、ぜひつけていただきたい。では早速紹介していきます。私は個人的にトゥルーヘーゼルマーブルの方が気になるので、先にトゥルーヘーゼルマーブルからつけてみたいと思います。こんな感じですね。縁が黒くて透明感あるような感じのカラコン。では早速つけてみます。わあすごい。ちょっとこっちも変えますね。いやすごいこれ。たまらないかな。すっごい可愛いカラコンです。実際にカンナちゃんにお会いしたことがないので、まあ、カンナちゃんってこんな感じの目なのかなみたいな感じで今自分の目を見て思ってるんですけど、すごい。いやでもすっごい研究して作られたカラコンなので、多分すごくそっくりな感じなんだと思うんですけど、カンナちゃんになれたかは別として、カラコンの色だけはカンナちゃんに近づけたと思います。え、めっちゃこのカラコン可愛いんだけど、 14.2mm だからそんなギョロギョロしすぎない感じで程よくナチュラルで可愛いです。これがツートーンアップされる方ですね。ちょっと実際に写真を撮ってみようかな。あ、すごい。あ、透明感が違う。え、すごいなんかチュルンって見える、可愛い。自撮りして可愛いって言ってる人みたいなんだけど、この目の色が可愛い。もうこれ、え、すごい、このチュルン感がすごい可愛い。このカラコン入れる前と入れる後じゃやっぱ違うかも。可愛いこの色。このカラコン好きです。ちょっと撮ってみよう写真を。この目の色がめちゃくちゃ可愛いですね、このカラコン。写真漏れもします。まあ、ユーライクとこの YouTube じゃ全然違うんですけど、ユーライクでもすごい、私いつもユーライクで写真撮ってるんですけど、透明感とか奥行きっていうのかな、目の奥行きすごく透明感が出るっていう。橋本環奈ちゃんって透明感あるじゃないですか。このカラコンつけたらほんと目だけでも近づける気がしてきた。めっちゃ可愛いですこのカラコン、テンション上がる。今つけたのがトーンアップアップするトゥルーヘーゼルマーブルなので、次はワントーンアップするピュアアンバーマーブルをつけてみたいと思います。比較するために右を外して右だけ変えてみたいと思います。あ、全然違う。え、これは両方つけてみてほしい。両方つけて好みですね、ほんと。いや両方好きですけど、こっちの方がやっぱナチュラル、ワントーンだけなんで、こっちは
ツートーン上がってるのでより透明感は出るんですけど、いやなんか最初入れる前は意外と似てるかなって思ったんですけど、入れたら全然違う。あー、こうやって写真で見ても違いますね。こっちの方がやっぱ自然なのかな。でもこっちは明るいのが好きか、よりナチュラルに見せたいかですね。動画だと良さが伝わらないのが悔しい。まあぜひね、マーブルさんの公式を見ていただきたいんですけど、両方好きだなぁ。でもよりカンナちゃんっぽいなって思ったのは、このツートーン明るいトゥルーヘイゼルかなと思いました。こっちもカンナちゃんの瞳を再現してるので、やっぱカンナちゃんっぽくは作られてるんですけど、こっちをつけてからこっちをつけると、ナチュラル感がわかりますね。なんかハーフ感とか、なんだろう、明るすぎる感じにしたくない方はこっちが好きかもしれないんですけど、私は結構こっち系なハーフっぽいカラコン、明るめなカラコンが好きなんで、これはちょっとカンナちゃんの瞳になりたい方とか、橋本カンナちゃんが大好きっていう方はぜひ両方買ってみてほしい。それぞれに良さがあるし、その日に合わせてっていう感じにしたいですね。まあ、こっちとかだったら全然あの学校とか校則が厳しい方はバレると思うんですけど、あのナチュラルにお仕事とかでも使えると思うし、学校メイクとかでもいいと思うんですけど、こっちはツートーン明るいので、お出かけの時とか写真をお友達と撮る時とかはこっちの方が透明感が増すのかなって思いました。どちらも好きなのでちょっと迷うんですけど、今両目違う状態なので左側もピュアアンバーに変えたいと思います。両目入れるとまた違う。あー、こっちも好きだな。やっぱりすごい好き。めっちゃ可愛い。この色もどっちが好きって言われたらちょっと迷うんですけど、こうやって写真で見た時割と裸眼っぽく見えるのはこっちかな。やっぱり元からつるんとした目だよみたいな風に見えるのはこっちかな。カラコン感が強い弱いで言うとこっちの方が弱いかな。こんな感じです。ちょっとインスタにも写真を載せようと思うんですけど、動画だけじゃ良さが伝わらないので、ぜひサイトを見て自分で買って入れてみてほしいなって思います。この動画が少しでも参考になったなって思ってもらえたら、ぜひグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。 Twitter、Instagram、TikTok、メルカリもやっておりますので、よかったらそちらのフォローもぜひぜひよろしくお願いします。ではバイバーイ。 JK だって橋本環奈ちゃんになりたいって、ぜひ皆さんも買ってみてください。